おはようございます、いちきです。はい、今日はですね、春名湖にやってきました。はい、春名湖おかっぱりですね。ウェーリングでちょっとね、春名湖をやってみたいと思います。だいぶ前に一回、もう 2,3 年ぐらい前に春名湖来たことあるんですけど、その時はウェーダー持ってなくて、できる範囲も少なかったんですけど、今回はせっかくウェーディングがあるんで、ウェーディングでバス釣りをね、今までやったことがなかったんで、ウェーディングをかっぱり、そしてウィードがすごく濃いので、トップウォーター縛りでやっていこうかなと思います。買いました。まあそんなにね、今日はちょっと深くは入らないんで、オッケー。朝はですね、一応巻きでバズベイとビッグベイトで深ベイととか、羽物とか、スピニングでバゼル、アベンタバゼルをやっていこうかなと思います。内物とかワームとかは置いていって、朝は薪でやってみようかなという感じでございます。ついにこれを買いました、スピ鍋バッグ。これいいね、めちゃくちゃ。こうやって初めて使うアベンタバゼル、これはゲイリーのバズベイトです。ちょっと重み足すためにつけてる。そうな、一応カバン持ってくか。 OK、 行きましょう。今日はふぐふぐでかっぱり日和だな。いいな、なんかウェーダーって本当になんかマジで何も気にせず歩けるな。汚れも水も。いいじゃん。この辺から降りてやってみよう。よいしょ。ちょうど岬のとこまで来たのかな。いいじゃないの。
くよし。あー、びっくりした。やば。あー、バレた。もういいや。これちょっと。で、バラしました。でも取れてたよね、ちゃんと。深ベイト出た。ボートの人がいたから、ちょっとあんま恥ずかしくて聞こえで言えなかったけど、めっちゃ悔しいバラし。木が陸からこういう風に沖にこう伸びてこう沈んでて。その上をこう沖から通してきてたら下から出てきたって感じですね。いいバイトだったな。ちょっとね、日も出てきていい感じなんでね、引き続きトップ頑張ります。悔しい。ちょっと今日なんか古流が巻いてるみたいで、しかも今ちょうどね、岬の沿って今やってるので、引き続きね、ふかふかやっていこうと思います。ちょっと場を休ませよう。ルアーたちをね、向こうに置きっぱなので取ってきます。ここはめちゃくちゃいい場所だから、まあ午前中はここでちょっと粘ろうかなと思います。霧が出てきました。霧と風が出てきたので、まあちょっとバンズで巻いてもいいかなと思ったんだけど、湖面は全然落ち着いてるので引き続きふかふか刺していきます。うわチェイスしてた。うわチェイスしてた。結構でかいぞ。ドシャローにいたんだ。やっぱり。変な体勢になっちゃった。
わあ。さっきのやつかな。深ベイトすごっ。チェイスあった、チェイスしてた、ブー。カベイトマジすげえな。食えばいいのにね。ちょうど風裏になってる、ここが。あー、いい風吹いてるもんね。もう一本来い。この外カメでフッキングを捉えたい。結構こっちなんだよね。あ、いや、マジか。おっと、怖い怖い怖い、危ない。ああ。撮ってなかったけど、やったー、カベイト。やっぱ同じポイントで食ってきた。しゃあ、あー、マジ嬉しい。うわ、めちゃくちゃいいバイトだった。これサムネやね。よっしゃー、あー、超いいとこかかってる。うわー、がっつり今回はやりましたやった、めっちゃ嬉しい。よし、やりました。やっとカメラに、外カメに収めることができました。わー、めっちゃ嬉しい。やっぱこの木と、この岬のここにいるんですよ今。わかる、これわかるかな、説明できる。岬のここに今いて、で、木がね、いい感じにこう沈んでて、で、その先リード生えてるん で、ちょうどこの二股になってて、二股の間でいつも二回ともバイトがあったんで、やっぱここはいい午前中2本、しかも深ベイト、大成功じゃないですか、今日の動画は。本当はね、もうこの場所を今全体に動きたくないんですけど、まあ、若干ちょっとトイレも行きたいし、喉も渇いたし、お腹も空いたしっていう、まあ、限界まで、はい、午前中ね、ちょっと限界までやってみようと思います。
ナイスフィッシュやったー。次はバゼルでやってきます。美味しいのさ、血いけんのかな。あとちょっとしかない時間が。うわっ